いやどうすんのってこれ誰が払うの？あかんあかんあかん、やっぱめっちゃ熱なってきてるよ。バリ汗かいてきたほんまに。マジかマジかマジか、辛すぎる。お金ないのに。お金ないのはあなたでしょ。あなたがいらんものばっかり買ってこんなことして。いらんものばっかしじゃない。いらんもん1個だけ。この後に及んでまだ口答えするんですか？ばっかしじゃない。すみません、ごめんなさい。まあそういうことですよ。がっくり。がっくりやらへんの。しょぼん。しょぼんちゃうねん。なめとんのか我。